綺麗バルブ綺麗、うん、綺麗ですね。そしてね、スロットルケーブルを変えるから、スロットルケーブルはちょっとこれでね、ラジエーターずらさないとダメですかね。ちょっとね、これで抜いて、はい、それで、キャブがちょっと分解ね。全パラやべえやべえ、あ、全パラは辛い。そしてこれを、これこっち側からいるなって止めてたの一箇所だけ、インシュレーターのバンド。ただサーモスタットがあって入んないですよね。ね、邪魔なんだよねこれ。いけるこれ、どっからいくの、このスイッチボックスかな。それでですね、非常に申し上げづらい事例というかですね、非常にやはりね、まあ、年式とか、まあ、いろんなことが、絡んでいるんじゃないかとは思うんですが、非常にちょっとこの辺りなんとかしないとまずいですよね。ここ分かります、これもう配線がもうカチカチになっちゃって、ほら皮膜が破けちゃってるの、これこれ、ここのところ、これ多分3本だから、しかもね、すぐ目に入って出てきてるから、これどうしますかね。つなぎ、なんか切ってつなぎ合わせるしかないかな。で、ここでコネクターにねしてね、ちょっとここで抜こうと思ったらなかなか抜けないんだよねこれね。まあ他、まあそうですね、みんなね古いからね、これが30年前のバイクですよね。でもこれはちょっとね、良くないですね。そうで、レギュレーター今ね、変わってるんですけど、多分その前からもうこれだったんじゃないかって気がしますけどね。ちょっとこれはどうしたらいいかな。だってメインハネスすぐ入っちゃってるんだもん、こっからね、こっからメインハネスが入ってるから、ちょっと全部剥いで綺麗なところからつないで持ってきてみたいな感じですかね。いやー、ちょっとやばい感じがしますね。あ、エルフだ、ちょうどいいですね、ね、エルフでね、はい。なかなかこれは苦しい。そして、これからキャブレターをバラすということはどうなるんでしょうか。私にできるんでしょうか、ね、心配ですよね。 V 型でしょ、やったことあるんですけど、VFR でね、これじゃなくて、はい、ありますけど、いやー、もう何年前ですかね、10年ぐらい前ですかね。もうそこから先はもうほら、こういうのはやらないっていうね、もう決めて、ね、そんな感じで、はい、V 型4気筒、こんな感じになってますね。これね、ほら、この向きで入ってるんですよ、わかります？それでインシュレートをバコって入れるんですよ。このホンダさんのね、このちょっとね、無謀とも言える作り、ね、でインシュレーターちょっと型大丈夫かな、できればこれちょっと新品にね、全部新品に交換をさせていただいて、入れるときね、柔らかい状態でバンと入れると、そんな感じでね、やらせていただければと思うんですよね。はい、ということで、よかった。クラッチね、ケーブル新品でしょ、軽くなった前より、でレバー、社会のレバーでね、いいじゃないですか。じゃあそこになんか詰め物しとかないとね、ゴミが入っちゃいますね。はい、ということで、VFR、少しずつやってますんで、大丈夫、今週はもう点検系はないんで、本当全部修理に集中できますんでね。これ今あるやつ終わるまでは、いわゆるタイヤ交換だとかオイル交換とかもちろんねやりますけど、他の修理はちょっと申し訳ないご遠慮いただく感じ納車整備、新車とか買っていただけるのもそれはもう全然やりますんで、当然のことだからね、やりますからね。今忙しそうだからちょっと買うの控えようか、いやそんなこと思わなくて結構ですよ。あとそう TS の修理2台あります。そして SRX の修理1台、あとこれもまあ修理じゃないの、整備地で、あとクロスカントリーの修理ということで、1、2、3、4、5、6、6台、ありますね。あとまあちょっと預かってるやつもありますんで、それも早くやらない。あと、あ、そっか、修理やったらもう一件、結構ありますね、まだね、いっぱいね、頑張ります。
ね、早く読めないとね、怒られちゃいますからね。あのどうなってますかね。スクーピーやっちゃいましたけど、なんか来週の日曜日だって言われました残念。なんか平日でもっておっしゃってたんで、もうじゃあパッパッとやってね、早くお渡ししようと思ってやったんですけど、来週の日曜日ということでね、しばらくそこに置いてあるって感じになりますけどね。はい、とりあえずね、もうこれをねバーンとやって、そしたらあのちょっとティグラとかね、紹介動画をねちょっと撮ってとか、あの出ないところで、これでティグラに声かからないかもしれないですけど、かかった場合ね、困っちゃうじゃないですか。それをまたやんなきゃいけないので、今だとね、はい、これはもう今月末まで絶対やらないとさすがにやばいですよね。暑かったらいつでしたっけ。8月でしたっけね。8月の終わり頃だったんですよね。2ヶ月経った以上、いろいろやってはいるんですけどね、すごいですね。前回りで終わりましたから、はい、前回りできました。ステンベースね、グリス新しくしました。ニューテックグリスにしてみましたけど、どうですかね、はい、フロントフォークね、シール変えて、オイルもちろん新しくね変わってますから。そして、ホイールはベアリングだとかオイルシール、そしてカラーも錆びてたからね、それも変えてます。でブレーキまだ忘れない、ブレーキ組んだんですけど、パッドピンが錆びてるから磨いてつけるのなんかあれですよね。だから新品にした方がいいと思って、そしたら1本しかなかった。もう1本探すどっかにもしかしたら転がってるかもしれないですけど、ちょっとなかなか難しいので注文ですね注文してね、はい、またね、でその間にグッとキャブやって、そして、随時後ろに進んでいくということですよね。やばいですね。ちょっとね、まだまだ先長いですね、うん、でスイングアーム外す作業もね、その後ろね、何十万ですかね。10万じゃないですか。それはないですね。そういかないですね。うちでどんなに修理しても、まあエンジンばらしてどのことはうちで頼まないと思うんで、皆さんね、あれですけど、それにしてもこう外してみてもコンパクトですね、エンジンね。やっぱり 400cc ね、V 型ね、これだけで 200cc でしょ、大体並列、これだけだと並列ね、2気筒って感じね。すごいな、やばいっすよ80年代から90年代にかけてのもう最高峰バイクの一台ですから。近所のケンちゃんはね、これ買うか CBR か迷ったらしいんですよ、当時で。 CBR にしたらしいですけど迷ったんですよね、これつって、どっちにしようかつって、で CBR にしたんですけどっておっしゃったんですよ、ね、はい、よし。そしたらですね、まああのそうですね、キャブをやって、同調取んなきゃいけないでしょ、うん、バラしたらそれ同調取らなきゃいけないからね。いや、バラさなくても同調取った方がいいですよね。それで最後、いや先長いですね、うん、ちょっとなんか長い感じがするということで、クロスカントリーも早くやってね、お返ししたいし、TS も早くやってお返ししたいし、ありますから、ちょっと、続いてやっていきます。